さあ、代わってザハロワ選手の平均台を見てみましょう。16歳です。大変気迫のある、根性のありそうな顔をして、宙返りを見せましたザハロワ選手の平均台。やはりこう入りからですね、はい、彼女のこのバネを生かした、そうですね、前方の抱え込み宙返りで入って、最後はダブル宙返り、それももう見事に高い位置で回って降りるんですね。2回目のこの高さですからね、随分余裕がありますね。シャポシニコワ選手に続きましてザハロワ選手、さあ点数はどうでしょう。 9.60 です。さあ2種目終わりまして、やはりシャポシニコワ選手強いですね。そうですね、彼女はあの大きな大会での、まあ、今までのスターですからね、はあ、試合運びもうまかったと思います。さてこれでいよいよ